お時間内で撮ってきます。はい、お願いします。はい、詰めてください。詰めてカメラの方に向けてください。どうでしょうか。いいですか。ありがとうございます。はい、すいません。第39回帯広記念見事勝利、鈴木圭介騎手です。おめでとうございます。ありがとうございます。たくさんのファンの声援ですね。はい、嬉しいです。連覇、どんなお気持ちですか。本当正直、まあ、思ったより自信はなかったんですけど、まあ、よく頑張ってくれました。それでもすごい強い競馬でした。そうですね、はい。レース前どんな心境でしたか。そうですね、まあ、その前から、まあ、調教師と一緒に、まあ、障害やったり、まあ、練習してたんで、あとは、まあ、まあ、今日ちょっと馬場は重かったんで、はい、まあ、いろいろレース展開考えながら、まあ、考えてみました。ズバリどんな作戦で行こうと思ってたんですか。そうですね、トップハンデ、ハンデ分あるんで、はい、やっぱ道中、まあ、そんなに多分先行はできないと思ったんで、まあ、ちょっと周り見ながらレースしようと思ってました。第二障害来るまで、そこまではどうだったでしょうか。思った以上にいい位置で、いい位置取れて、本当にいい感じで障害作るところまで来ました。さて、勝負の第二障害でしたけども、まあ、伏兵があっと言わせる、ね、感じで上がっていきましたけど、そのあたり何か思いとかありましたか。そうですね、桜流とか結構いいとこ上がったから、あ、上がったかなと思ったんですけど、まあ、上で止まってたんで、まあ、慌てないで、あとやっぱ俺のここで膝ちょっと甘いところあるんで、はい、それだけちょっと気をつけて乗ってました。実際第二障害はいかがでしたか。そうですね、本当に膝も折らないで、本当に、まあ、上で止まったんですけど、それでも次のいい腰入れて膝折らないで本当上がってくれました。最後の走りはいかがでしたか。本当降りてからはね、本当に思った以上に歩いてくれたんで楽でした。どのあたりで勝利を確信しましたか。そうだ、20メーターくらいの時にはもう、まあ、なんとかになると思いました。まあ、トップハンデでこの競馬、3月の大一番、本当に楽しみになってきましたけど、いかがですか。いや、本当に、まあ、今年初挑戦なんで、まあ、すごい楽しみです。では最後に、今年お正月も迎えまして、新年あなたの気持ち、抱負も含めて一言お願いいたします。また万円競馬、今年も1年どうぞよろしくお願いします。また明日も重賞あるんで、皆さん、本場に足を運んでください。よろしくお願いします。もう一度大きな拍手をお願いいたします。第39回帯広記念見事勝利、俺の心棒を管理します月立茂人調教師です。おめでとうございます。どうもありがとうございます。いやー、連覇お見事でした。はい、ありがとうございます。レースはどう見てましたか。まあ、前半やっぱり思った通り、重いというか、うん、そんなレースの流れでちょっと見てました。高重量戦、調整はどういった形で行ってきたんですか。やっぱりちょっと荷物をちょっと多めに積んでも見たり、ちょっとやってみました。今日はやっぱりポイントは第二障害だったと思うんですけれども、はい、その後はどう見てましたか。まあ、障害のも大きなミスもなくて、良かったと思います。やはりでも本当に強さを見せつけたっていうレースでしたね。はい。グランプリを勝ってから、まあ、なかなか体調面とかいろいろあったと思うんですけど、その後はどうだったんでしょうかね。やっぱり流れ、まあ、ハンデと流れの速い分ちょっと辛かった。まあ、トップハンデでしたけども、はい、その重量はどうなんでしょうかね。俺の心にとっては、まあんまり速いレースよりちょっと落
ち着いたレースの方が、あの馬にはちょっといいと思います。今日馬場調教もどう見てましたか？まあ、なんていうのか、まあ、ちょっと、まあ、軽いのかなとは思ってたけど、やっぱり、はい、荷物が荷物なんで、うん、ちょうど良かったと思います。さて、3月の大一番、本当に楽しみになってきました、はい。まあ、ジョッキーも初挑戦になるっていう話でしたけれども、大一番に向けてはどう思いですか？まあ、不安の皆さんに出れるように、頑張ってくれればいいと思います。では最後に、新年も迎えまして抱負も含めてファンの皆さんに一言お願いできますでしょうか？これからも一生懸命頑張りますのでよろしくお願いします。